はいどうもバサラです。ご視聴ありがとうございます。今日はですねサムネイルにもある通り Pixel 6について、話していこうかなと思ってます。これもねやっぱ話そうと思ってて、まあ、8月のね、最初の方とかにこんな感じですね、まあ、Google の方で、まあ、ブログが出たりとかあの Twitter の方でねこういう風な感じになりますよっていう、まあ、自分たちのプロダクトをリークするっていうねあの方式のものが8月の初めに、まあ、出ていて、でこの時からねちょっとねあの動画撮りたいなって思いつついやー忙しいなってやってるうちに、まあ、9月になっちゃったんですけどまあ、今更ながらね、ちょっと話してみようかなっていうのと、もしかしたら来週再来週とかね Pixel 6が出るとか、まあ、そういうこともあるかもしれないので、まあ、そこら辺ね、まあ、おさらいも含めてちょっと見てもらえばなっていうふうに、思います。で今日は、まあ、Pixel 6の、まあ、話って言ってはいるんですけど、やっぱりねもう目玉としてはやっぱり新しい CPU ですね、 Tensor の話が、まあ、ほとんど、中心の内容になるかなというふうに思います。今日のお品書きとしてはこういう感じですね。結構短めですね。まずはスペックのおさらいをして、 Pixel 6の不安っていうところと、まあ、テンサーの効果というかね狙いみたいなところをちょっと今日は話していこうかなと思います。はい、まずはスペックのおさらいですね。まあ、このブログに出てるような、記事の内容だったりとか、あとはその Android のね、デベロッパーのツールに入ってるような情報から、まあ、出てきたところをちょっとまとめたりとか、したものをちょっと話していきます。これがですね、まあ、それぞれのスペックになっていて、まずね一つ気になるところというかあるのが Pixel 6 Pro っていう名前になるんですよね。これまでの XL とかではなくてプロっていう名前にしたんで、まあ、ここら辺はねそのトレンドというかハイエンドのモデルにはプロをつけるっていうところも、まあ、Google はねちょっと合わせてきたんだなっていうのはちょっと思ったんですけど、まあ、プロっていうね、今回は大きい方はプロっていう風な、感じになるようですね。で CPU はそれぞれね Google の新しい CPU のテンサーが積まれていて、次にカメラに関しては通常モデルのものは広角と超広角がついていて、プロの方がですねあのそれに加えて4倍の望遠がついてるようです。そして画面サイズは 6.4 インチと 6.7 インチっていうサイズの違いもあるんですけれども、それ以外にねリフレッシュレートが 90Hz と 120Hz で違いがあるようです。そしてプロの方がですね画面のところがあの端が曲がっているタイプになるっぽいですね。そして画面下の指紋認証がついていて、バッテリーがそれぞれ 4600mAh と 5000mAh っていうような状態になっています。でここで一番注目したいところはやっぱりこのカメラの部分かなというふうに思っていて、センサーがですね、まあ、新しい GN1 っていうサムスン製のものを積んでいて、これがですねかなりセンサーサイズとしては大きくなります。でカメラに詳しくない人に簡単に言うと、まあ、センサーのサイズは大きければ大きいほどその光をね、たくさん取り込めるので、まあ、ボケがねうまく出たりとか綺麗に映るっていう風に言われてるんで、まあ、いろいろね本当にカメラに詳しい人からね言われたら、いやこういう状態の場合は違うとかっていうのがいろいろ出てきちゃうと思うんですけれども、とりあえずあの何も知らない人には知っておいてほしいのは、もうとりあえずセンサーサイズが大きい方がいいよっていうところに、思っておいてください。でこれまでの Pixel シリーズは少しちょっとセンサーのサイズがね、古いものだったりしたので少しちょっとサイズが小さかったんですけども、今回そのサムスン製のものになって大きいものに、なったので、これまでのそのピクセルの写真の綺麗さみたいなところが、まあ、よりね、綺麗になるんではないかなっていうふうに思います。ここまでが、まあ、ピクセルの、スペックのおさらいなんですけれども、ここからですね僕ピクセル6に関しての不安について話していきます。はい、やっぱりですねこの新しい CPU のテンサーですね、こう期待もあるんですけれども結構不安もあるので、まあ、最初に不安点だけね話していこうかなというふうに思います。でこのテンサーっていう CPU なんですけれども、こういうふうに新しい CPU が出てくると、例えば A14 みたくそのアップルのね A14 とか、まあ、M1 とかみたくもう完全カスタマイズされたオリジナルの CPU が搭載されてるのかなっていうふうに思うんですが、今回のこの CPU はちょっとセミカスタマイズみたいなものがかなというふうに思います。サムスン製のフラグシップのソックをちょっとこうね改良して、その Google のものに合わせたものになるので、もともとはそのギャラクシーとかに作られていたものを今度は Pixel 6に少しちょっと合わせて作ったようなものになるので、完全カスタマイズというよりはまあちょっとね、セミカスタマイズぐらいの感じになるかなと思います。なのでですねこの例えばテンサーっていうものができた時にあのすごい劇的に何かが大きく変わるんじゃないかとか、あのこれまでねその M1 みたくバッテリーがめっちゃ持つんじゃないかっていう風に、思うと、まあ、そんなことまではなくて多分そこまでね
多分劇的なものはないんじゃないかなとは思います。ある程度合わせてるとは思いますけど、ただ基本がまあちょっとベースがちょっと違ったりはするので、セミカスタマイズぐらいかなというふうに思います。はい、次にね、端末のコンセプトが不安っていうところで、まあこれはねピクセル自体というか、その購入者のイメージみたいなところがあるかなと思ってて、まあ、あのピクセルってこうハイエンド出したりとか、かと思いきやなんかミドルレンジ出したりとか、こういろんなタイプ結構出してたりとか、あとはピクセル4とかの時にプロジェクトソリの、センサーみたいなのをなんか無理ね、あの積んじゃったりとか、なんかこうちょっとねイメージが悪いというか、なんかピクセルって聞いた時に写真がいいっていうのは行くんですけど、それ以外ってなんか少しちょっとこうぼやけるというか、写真以外がすごいボケてるなっていう感じがするので、一般の消費者がピクセルをこう魅力的に思うのかっていうところがやっぱりちょっとね不安で、今回なんか急にハイエンドにしてきたところがあって、なんかそこもまたその消費者にとっては、あれ去年ミドルレンジだったのに今年はハイエンドなんだなみたいな風に一般の人はねやっぱ思っちゃうんじゃないかなっていうのはちょっと思います。ただこのあたりの動きって結構ソフトウェア会社っぽいなと思ってて、なんかそのこの仕様じゃうまくいかなかったからちょっとね、こういう風に変えてみようみたいな感じをハードウェアでやっちゃってるんで、なんか少しちょっとねこう製品としての分かりづらさってあるなっていう風に思います。あとはやっぱりピクセルずっと言ってるのは写真がいい写真がいいっていうので、まあ、iPhone と比べて必ずね写真を撮ってみて、こうですよこうですよっていうのをやってるんですけど、まだ写真この一点突破にしかやっぱなってないなっていうのがあって、そこがその消費者にとって魅力的に見えるのかなっていうのは、すごく思いますね。なんでこのすごくピクセルっていう端末を僕は、応援したいなっていうふうには思ってるんですけど、一般消費者に響くのかなっていうのは、ちょっと思います。はい、次にですねテンサーの効果とか狙いについて話していきます。でまずやっぱりねテンサーの効果の一つ目、大きいところとしてはやっぱりパフォーマンスの最適化っていうところがあるかなと思います。またアップルの話をねしちゃって申し訳ないんですけど、その M1 チップだったりとか A14 とか、そのハードウェアとソフトウェアがすごくマッチした、ものを作ることによってよりパフォーマンスをね、上げることができたりするので、やっぱりそのパフォーマンスの最適化っていうところはすごく狙ってる部分じゃないかなと思います。あとそれ以外に思うのは端末の寿命を長くするっていうところがあるかなと思います。 Apple も iPhone を売り始めて、 iPhone がねだんだんそのサイクルとして皆さんの購入サイクルっていうのが、最初の頃は1年に1回買い替えてくれてたのが、今はの3年とか4年とか、ハードウェアがなかなか壊れないし、ソフトウェアも最適化しまくってて、あの3年4年ぐらいは結構やっぱ使えちゃうっていう風な状態になっていて、購入のサイクルがまあ結構遅くなっちゃってるっていうような状況になってます。でそうなった時に Apple がソフトウェアに力を入れ始めて、すごくソフトウェアにねそこのサブスクのところでまあお金を取ろうとか、もう少しソフトウェアで収益化できるようなことをやっぱり試しているっていうような状況だと思います。 Google も同じようなことをやっぱりしようとしていて、 Google はもともとソフトウェアと、まあ、広告の会社で、結構そのソフトウェアの収益化みたいなところは結構うまくいってるかなと思ってて、僕は Google ドライブ払ってますし、 Gmail の容量もね、一緒に増やしてたりとかしますし、 YouTube プレミアムにも入ってたりとか、するので、そこら辺の、まあ、ソフトウェアの強さみたいなところは最初からまああったりはするので、そこにうまくその iPhone みたいくその常に持ち歩いている端末を、そのハードウェアとソフトウェアを一緒にさせたいっていう風に、Google も思ってんじゃないかなと思うんですが、まあ、これまでの Android の問題点としてはやっぱり、ね、寿命が短いんですよね端末の。 Android 化によっては、まあ、2年しかねサポートしないみたいな風な状況になってるんですけど、このテンサーが普及することによって Google が自分たちでその端末のね寿命を決められるっていうところがまああったりするね、長く使える Android を作れるんじゃないかなと思います。こうすることによって長期的にね収益を得ることができるんではないかなという風に思います。あとはエコシステムの構築っていうところもあるかなと思ってて、このテンサーをベースとしてそのミドルレンジのものを作ったりとか、あとはウェア OS をまあ頑張ろうとしているので、そのウォッチ系の CPU にまあカスタマイズしたりとか、あとはね Chromebook 版みたいなものを作ることによって、まあ Google があのハンドリングできる CPU をたくさん普及させることによって Google のエコシステムを作ることができるんで、そのあたりもねすごく今後の動きが注目できるんじゃないかなというふうに思います。はい、というわけで今日は Pixel 6とテンサーについて自分がね思うところをお話しさせていただきました。まあ、どんな感じでね発売されるのか、いくらになるのかとか、まあいろいろ気になるところはまああるかなと思うんですけどね、まあそろそろ多分ね発表されたりとか発売されたりとかいろいろあるかなと思うので、まあそこら辺結構注目していきたいなって思うのと、今回独自の CPU のねテンサーっていうのを作ったことによって、今後ねまあそのピクセルとか、あとは Android 側ですよねっていうのがやっぱりより強固なものになっていくのが、どうなっていくのかっていうのがやっぱりね非常に気になるなって思いますし、個人的にはね結構頑張ってほしいなっていうのは、すごく思いますね。今日の内容が面白かったという方はぜひグッドボタンを押していただいてですね、チャンネル登録していただけると、僕のモチベーションにつながるのでぜひぜひよろしくお願いいたします。それでは皆さん次の動画でバイバーイ。